こんばんは、滝川クリステルです。どうも皆さん、今日はですね、誰でも簡単にハリウッド女優になれるメイキャップ方法をお教えしたいと思います。簡単にできると思うので皆さんもやってみてください。誰になるかは、出来上がってからのお楽しみということで、まずはメイクしていきます。イエーイ。だいたいもうベースはできてるので目元からやっていきましょうか。まずハリウッドの人って結構眉毛が細い人が多いから、まず眉毛をこちらのオルビスのコンシーラーで眉毛を消していきます。中条兄さんが昔眉毛を剃ったんやっていうネタやってましたよね。止めるもんいるな。前髪をこれでやっていきます。眉毛を潰します。こんな感じで消えてきました。そしてその上から眉毛をちょっと濃いめに吊り上げて、眉頭は結構尖らせときたいと思います。アイラインで描いていきましょうか。ちょっと濃いめにはっきりと、そして細めに、こういう感じでつり上がってきました。ハリウッドの方はやっぱり彫りが深いのでちょっと近づけときましょう。こんな感じです。誰になるでしょう。続いてアイシャドウ、ディオールのアイシャドウです。青とか紫とか入ってるやつですね。これは私が新喜劇の井上芳雄ちゃんと吉田雄平が結婚した時に結婚祝いをあげたらお返しで芳雄がくれたやつです。これで結構もうまぶた広めに紫を入れていきましょう。この薄い紫とこのちょっと青っぽいやつ混ぜていこうかな。濃いめに描きます。濃いめに描きます。こう描いていきましょう。でこっちの細い方で目の下にも青と紫を入れたやつを描いていきます。白目にこんな感じで、そして白の部分をここら辺にそしてアイライン描いていきます。ここのです。黒です。真っ黒です。目尻を太めにクンと上げておきます。目尻を太めに跳ね上げます。そしてポイントなのがまつげがバッサバサなんで、ハリウッドの方はアイラインでもう宝塚のメイクみたいな感じで3本ぐらい付け足します。跳ね上がった感じに見える。こっちもやってみます。まつげはこんな感じです。次にアイラインでそのまんま目頭の部分を目力をくっきりさせるためにちょっと付け足します。私はちょっと目が離れてるのでちょっと目を近くにするためにこんな感じですか。そしてその部分に色を塗ります。もう目元はこれで完璧です。ほうれい線は描いていきましょう。笑った時のほうれい線で、ちょっと顎もね力強いので顎を強調させていきます。鼻が高いでしょ。これ使います。影入れで影を手で、私は手でいきます。鼻のね太い丸い部分を消すかのように全部埋め尽くします。そして鼻の頭にこのハイライトを描きます。ここに高く見えるようにこんな感じで、唇が強調的なんです。イヴ・サンローランで口紅を塗っていきたいと思います。もう
筆とか使わずにこれでがっつりはみ出します。今日ちょっとやりすぎた。おばきゅうみたいになってる。それではカスラつけてきます。こんばんは、アンジェリーナ・ジョリーです。こうやって皆さんも簡単にハリウッド女優になれますので、ぜひメイクを真似してみてください。それではアンジェリーナ・ジョリーでした。こうしたら北村一樹。